とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はこの装備を使っていこうと思います。スイフトストライカー、黄金でリフレッシュ、エンチャントが重力クリティカル爆発ですね。爆発がどうなるかちょっとわかんないんだけども、やってみましょう。アーティファクトは、羽、ショックパウダー、ドラ。ですね。一応エコーが入ってるので、攻撃速度はキノコなしで大丈夫じゃないかなと思うんですよ。まあ、とにかく、このショックパウダーがかなり重要らしいので、行ってみましょう。それでは、行きましょうか。今回のは変更クエストなので、弓はこれですね。失われた魂の棒です。わざとパワーを下げております。これで変更で死ぬことはないでしょう。ショックパウダーどうなんだろうね。ショックパウダー。あ、なるほど。ちゃんとね、スタンさせてる。まあ、それはそうか。あははは、なるほど、なるほど。それでしっかりと、火ダメも抑えれるわけだね。なるほどね。はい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 。ただ、この弓ってなると、あれだよね。弾数が極端に少ないんだ。だから、どうするかな。難しいところです。この弾数の少なさが。やべえな、これ。これ死ぬな。よっしゃ。あ、いや、死ぬ死ぬ死ぬ。全然死ぬわ。よし。地味にきついやつが多いな。っていうか、変更食らうと、やべ、死ぬ死ぬ死ぬ。変更食らうと、こっちがノックバックするので、戦いにくいね。あ、よし、オッケー。とりあえず、火力はそこそこ出る。うん。ドラを使えばね。ドラ使えば火力はそこそこ出るんだけども、めちゃくちゃ強いかって言ったらそうでもないな。うん。あ、でもね、キノコはいらん。キノコの必要性はないですね。なので、火力はそれで出るのか。OK。とりあえず、こう倒した後に、あれだね。おお、トゲ、痛い痛い痛い。矢を増殖していきましょうか。2回ぐらいいけるかな ?316 個。まあまあ、ちょっとはマシでしょう。これでちょっといってみまーす。よっしゃ。霊気がいると、マジでやりにくい。で、あれだね、爆発があると、ちょっとよろしくないかな。爆発で敵を倒すとリフレッシュが発動しないっぽいので、それがちょっと嫌かな。やっぱリフレッシュはしっかりと発動させておきたいので、ちょっと邪魔なスキルになるか?いや、そうでもないか?まあその分敵も倒していけるんで、まあいいでしょう。いいっていうことにしとこう。やばい!でも、クリーパー対策なってる。クリーパーの対策になってるね。素晴らしい。火ダメは全然抑えてる。ここまで違うか。ちゃんとね、このね、スタンで、ダメージを減らしていけてるので。いや、ちょっと待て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 。あぶねえ。ちょっと待て。お前をまず倒す。ドラを入れれば、全く問題なし。ここきつい。ここはきつい。よし。まだいるの?まだいるの?まだいるんかい。よっしゃ。いっぱいいるな。おっしゃ。オッケー。
ってらっしゃい。いや、また来た、また来た、ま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 た。あぶねえ。え、つま、取れないよ。結構きついやつがついたね。ちょっとね。ちょっと、倒せないって。クリーパーに変わって、170% アップか。なるほどね。なかなかきついんじゃない？しっかりドラを当てていかないと、ダメージすら取れない感じにはなっておりますね。中間地点到着。ここを抜ければ、もうちょっとでボスですね。行くぞ。クリーパー対策ができるっていうのは結構、いい感じかもしんないね。このショックパウダーで、クリーパーを確実に足止めできるので、倒しやすい。クリーパーに対してはすごくいいやつだと思うね。よっしゃ。で、爆発はちょっと失敗だったかな。悪くはないんだけどね。あぶね。よっしゃ。来た。こっからが多分きつい。ここからはちょっときついよ。オッケー。あぶねえ。ちょっと待って。ポーションバリアを待ちます。この待つっていうのも大事だからね。一回死んだら終わりだから。いや、来た。お前。鬱陶しい、こいつ。よっしゃ。オッケー。よし。矢はしっかりと集めていきましょう。こっちも取っていこうか。ポーションバリアも使えるね。いやー、えらいのがおる。よし、オッケー。よっしゃ。やばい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 。あー、最後のチャンス。ほんと、ポーションバリアが切れるともう、もうアウトだからね。この辺にや、のやつになると。よし、オッケー。あー。多分ね、普通よりもポーションバリアは発動しにくくなってるもんね。今のも、さっきのもう死んでなかったはずだもん、ほんとは。ポーションバリアが、うまいこと発動してれば、ちょっと待って、やばい。またピンチ。よっしゃ、オッケー、危ない危ない。で、またこの変更がね、動きにくいんだ。ものすげえ動きにくい。よっしゃ。これ 50% が変更になってるけども、これ 50% どころじゃないよ、これ。ほぼ 100% じゃん。ほぼ 100% で変更持ってるじゃん。こりゃ戦いにくいよ。よし。3体どこだ？こことこの上か。OK、900本あれば、矢はもうこと足りるね。大丈夫です。おい！しゃ！戦いに行く！普通の矢が欲しい。いるかな？これキャプテン。キャプテンいないかもしんない。えい。あ、いるね。キャプテンそこに。多分いる。どこだ？もう近い？ちょっと待って、エボーカー行った。よっしゃ。ちょっと待って。まず、なんとか倒そう。よっしゃ。ちょっと待って、逃げさせて。よし。いっぱいいた。よし。戦いにく変更が。でもやる。クリアするっつったら釣る。よし。え、キャプテンいなかった？エボーカーのやつか。いい。ふぅ。行ってない場所はないもんね。もうボスじゃん。マジかよ。もうボスが見えてますね。
ここのボスはね、ゴーレムは、ぴったりひっついとけば、倒せないことないからさ、面白くはないんだよね。まあまあいいや。とりあえず倒しましょうか。勝て！まあまあそうね。170% アップしてるから、硬いわな。あれまあそれ考えると、意外と、これは、火力あるんだね、ほんと。いい感じの火力なんだ。じゃあ。いくぞ。硬い、硬い。よし、終わり。では、あと3体敵がいておしまいですね。じゃあ。うわぁ、もうちょっといた。にゃー、変更やりにくい。はい、ということで、クリアしましたけども、悪くはないと思う。このエンチャント。リフレッシュ、重力、クリティカル、爆発。でも爆発を、追い打ちとかの方がいいのかな？そっちの方が、リフレッシュが発動するので、いいかもしれない。爆発もまあダメージはね、与えれるんだけどね。リフレッシュが発動しにくいっていうのがちょっと弱点かな。で、やっぱりこのスイフトストライカー、キノコは必要ないと思います。なので、ドラとショックパウダー、両方使っていけて安定感も結構あるので、思った以上に良かったですね。はい。入手したらぜひやってみてください。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。